皆さんこんにちは。東中野教会の牧師の浦上みちるです。今日も明日の礼拝に備えた主日礼拝の黙想を共に始めましょう。この主日礼拝の黙想では、明日の日曜日の意味や聖書の分かりやすいお話をいたします。どうぞ気軽にご参加ください。では最初に、共に明日の聖書につながる賛美歌を一曲歌いましょう。賛美歌21をお持ちの方は賛美歌21を、明日の週報をお持ちの方は週報をご準備ください。賛美歌21の179番、私の心はの1節と3節と5節を共に歌いましょう。私の明日は大降節の第三主日です。このアドベントの3回目の日曜日、第三主日は古くから喜びの主日と呼ばれてきました。アドベントの第三週には、このアドベントの期間の半分が約過ぎて、もうクランツも3つ目についてますが、半分が過ぎて、この断食と節制の季節である、このアドベントを守っていた人々がほっと一息つく、そんな日曜日にもなっています。この日はガウデーテ、まあ、ガウデーテの主日、喜びの主日とも呼ばれ、
ます。この名前の由来は、この日の日曜日、招きの言葉が主にあっていつも喜べという、このラテン語で言えばガウデーテという言葉から始まることに由来しています。アドベントの天齢色は、基本的にはずっと紫ですが、この日だけはバラ色、濃いピンクが用いられます。紫色に白の絵の具をずっと混ぜていくと実はピンクになるんですね。そのために、この日はバラの主日、ローズサンデーという呼び方もされます。ローマカトリック教会だけでなく、聖公会やルーテル、メソジスト、あるいは長老派でもこの日にバラ色の彩服を使うという、そういう教会があります。うちのクランツも3本目はバラ色になっています。それでは共に聖書を開いていきましょう。聖書の朗読はマタイによる福音書11章2節から11節までです。新約聖書の19ページです。マタイによって記された主イエス・キリストの福音、主に栄光。ヨハネは牢の中でキリストのなさったことを聞いた。そこで自分の弟子たちを送って尋ねさせた。来たるべき方はあなたでしょうか？それとも他の方を待たなければなりませんか？イエスはお答えになった。言って見聞きしていることをヨハネに伝えなさい。目の見えない人は見え、足の不自由な人は歩き、重い皮膚病を患っている人は清くなり、耳の聞こえない人は聞こえ、死者は生き返り、貧しい人は福音を告げ知らされている。私につまずかない人は幸いである。ヨハネの弟子たちが帰ると、イエスは群衆にヨハネについて話し始められた。あなた方は何を見に荒れ野へ行ったのか、風にそよぐ足か、では何を見に行ったのか、しなやかな服を着た人か、しなやかな服を着た人なら王宮にいる、では何を見に行ったのか、預言者か、そうだ、言っておく、預言者以上のものである。見よ、私はあなたより先に使者を使わし、あなたの前に道を準備させようと書いてあるのはこの人のことだ。はっきり言っておく、およそ女から生まれたもののうち、洗礼者ヨハネより偉大なものは現れなかった。しかし天の国で最も小さなものでも彼よりは偉大である。我らの主イエス・キリストの福音、キリストに賛美。では今日もこの聖書箇所につながる絵画をご紹介します。はい、こちらです。この絵画は15世紀のフランスの画家ジョバンニ・ディ・パオロという方が描いた獄中の洗礼者ヨハネと名付けられた絵画です。この牢獄に囚われて、もう鉄格子の中にいるのが洗礼者ヨハネですね。そして牢の外でヨハネから話を聞いている2人の弟子の姿が記されて描かれています。でもおそらく現代と同じようにこの時代の牢獄も、このような形で外から見えるような形ではなかったでしょうし、あるいは自由に面会ができるような、そのような形でもなかったと思います。今日のこの聖書の箇所を視覚的にこう伝えることができるような構図で描かれていると思われます。このヨハネの弟子の一人は目を覆って泣いていますね。
この洗礼者ヨハネには多くの弟子たちがいたと言われています。捕らえられ、また処刑を待つ身であった洗礼者ヨハネ、彼は弟子たちをイエス様のもとに遣わして今日質問をさせています。それでは今日の箇所を見ていきましょう。今日洗礼者ヨハネは牢獄の中から自分の弟子たちをイエス様のもとに送り、来たるべき方はあなたでしょうか、それとも他の方を待たなければなりませんかと質問しました。イエス様に洗礼を授けた時には、このバプテスマのヨハネは身を神の子羊と語り、イエス様を指し示した、そのようなヨハネでしたが、自分の命の最後に差し掛かり、一向にこの神の栄光の姿を人々の前で表さないイエス様を見て不安に思ったんです。この聖書の箇所を見ていて、また読んでいて、一つのエピソードを思い出しました。このような話です。ある日の朝の食卓で、家族みんなで食卓を囲んで食前の感謝のお祈りをしていました。そのお祈りの中でお父さんはこう祈ります。今日は雨が降りませんように。そう言ってから子どもたちも含めみんなでご飯を食べました。食事が終わり、子どもたちは学校へ、また両親は仕事へと出かけていきます。仕事へと出かけていく両親が傘を持って家を出ました。その姿を見て子供が言いました。さっきお祈りで雨が降りませんようにと祈ったのに、どうして傘を持っていくの？はい、私たちも経験があるありふれた日常ですが、この子供の声には私たちに対する鋭い問いかけがあります。あなたは祈っているのにそれを信じていないのかと言っているんです。自分で祈っていながら自分自身がその祈りを裏切っているんです。まあ、かといってこの傘を持っていかなければいいという、そういう話ではないんですが、しかし全てのことにおいて私たちが同じように動いているのであれば、その信仰は、あるいはその祈りは私たちにとってどのようなものなんでしょうか。イエス様はこの洗礼者ヨハネの弟子たちに対して、行って見聞きしていることをヨハネに伝えなさいと語られました。今日の箇所にもヨハネはイエス様の一つ一つの不思議な技を聞いて知っていたんです。それでも不安になってしまったんです。私たちの周りにも小さな奇跡がいっぱい起こっています。神様の技があふれています。その一つ一つに目を向けながら、この時を歩んでいきましょう。では共に主の祈りを祈ってこの会を終わりましょう。主の祈り。天にまします我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、御国をきたらせたまえ、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日常の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく何時のものなればなり。アーメン。皆様の上に神様の豊かな祝福がありますように、祈ります。父と子と聖霊の祝福があなた方一同の上に豊かにありますように。アーメン。
これで主日礼拝の黙想を終わります。ではまた礼拝でお会いしましょう。